今日は何ですか？今日は海釣りです。海釣り、とりあえずね、まずこの手前で準備しよう。まず仕掛けをつけてから餌をつけます。はい、でまず仕掛け出してください。さっきね、釣り具屋で買ってきた、今日は穴釣り、ブラクリで釣りたいと思います。そう、それ1個、2個出して、はい、OK。 でまずね、竿につけよう。今日ね、スナップつけてきたから、これお父さん買って、そう、ここからこっち、に餌をつけていきます、はあ、こいつをつけるんですか。もぞもぞするのなんかないの。おっとっとっと、息取ります。ちっちゃいやつ、ちっちゃいやつ、これ全部でかかったって。どうしよう、何と思えば触れるかな。ミミズ、いや、ミミズは嫌だよ。どうしよう、なんかに例えてくれたら多分もうそれに洗脳するから、それだと思う。太いわ、ゴム、うん、触るか。初、まとわりついてくん、初まとわりついてくるし、こいつ初青い染めですか。しかも触ったら、触ったらでかくなったし、こんな感じ、うん、これを持って、これちぎるって言ったことない？うん。どうやってちぎるの？まずこう、頭から刺す。これでちぎればいいよ、ちぎるときは、うん。まず頭から刺して、バーってこの針のように、針の形に沿わしてまっすぐ刺す。右手で針を持たないか。こうやって刺すの？そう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 。で、どっちを頭にぶっ刺すの？うん、かまんか、こいつかまんもんね。うわー、マジか。頑張れ。うわ、向き変えて、よし、もうちょっと頭の方持った方がつけやすいけどね。待って、だってこれもう模様がさ、模様が私あかんだ。噛んだ。だからしっかり頭の方を持てば噛まない。その中途半端に首持つから。毒とかないよね、でも。ないないない。首持つから噛むだけであって。首とか頭の先っちょを持てば、あの頭動かせないから。よし、そうそうそう、早く、もうちょっと待って、もう。めっちゃ声が響いとる。模様が、なんか知っとるじゃん、私の。もっと頭持つんだって、ここおもちゃいいんだって。そうだ、噛まれん。なんか出てきたじゃん。ここ持ったら噛まれん。今なんか出てきたじゃん。うん、牙ね。あ、オッケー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 。あ、いいじゃん。で、そっから、その口のところぐさっと刺して。なんか出てきとる。でも、ちょっと右手で持っちゃったし。いけるいけるいける。爪が邪魔なのよ。口からまっすぐ。ぶっ刺せばいいの？うん、まっすぐね。まっすぐずっと下に。大丈夫だって。ちょっと一回見せてよ。なんか出てくるんだって。刺して。ごめん、もうごめんごめん。鼻水出た。鼻水出た。一回だけだよ。一回だけお手本いくよ。ちくとっとったら見えんじゃん。こう持って。ちょっと待って待って。持つでしょ。うん。こうやって噛もうとしてくるから、うん、噛もうとしてるところからぐさっと刺して、で、ジュリジュリと、ジュリジュリジュリと、まっすぐジュリジュリと、ジュリジュリといって、喉に刺すのか、うん、で、こうまっすぐにしたこの辺でブチッと、これでいい。やばいな、ちょっと待って、私本当にちょっと、ライジャックついてる？ついてます。 OK。 じゃあ慎重に慎重に一個ずつ
乗ってこう。危ないところは 手ついていいから。まずそれ揺れない。まず こっちがいいかな。揺れんよね。揺れん。はい、どこまで行く？もうちょい行きます。じゃあ糸を出して、このテトラとテトラの間、うん、そこでもいい。糸出して、いよいよそのままそこまで行った。でガチャって止めて、で糸張って、糸一回持ち上げて触る。でちょっと巻く、うん、でそこら辺で上下、もっとちっちゃくでいい。置いといてもね、食うし。で何回かやっていなかったら違う穴を狙ってくる。そんな感じです。下まで行ったら、もう行ってるから止めて、糸張って少し待って。かかってる。外して。はめてくる、ブルブル言ってる。魚じゃないか。魚だ。違う。あ、めっちゃでかい。なに、なにこれ、ゴミ。ゴミだね。怖ー、キモ。どうしたらいい。こっちに手前に持ってきた。ここですよってやる。餌まだついとる。ついとるね。たださ、怪しく感じるんだけど、全部ブーンって合ってる気がしてくが釣れたよ。ハゼっぽいのが釣れました。ハゼなんかな、これは。ハゼっぽいのです。縦島。ハゼっぽくない。形はね。まあ、とりあえず逃がそう。そうね。うん、どうですか。全然。全然。イエイ、メバル、メバル、やったじゃん。でも小さいよ。何センチ？13。ちょっとちっちゃいね。口持って外してあげて。本当に？入れていいやつ。うん。悔しい。え、マジで？イエーイ。イエーイ。あ、もっと可愛い。わ、本当だ、デレチっこい。入るかよ、これ。
ってる。うん。バイバイ。ナイスー。やったね。ちっこいけど。釣れたね。かわいいけど釣れた。イエーイ。どうやったらそんな釣れるの？今当たった。よし。あ、アイナメだ。アイナメ。おお、来たー。あら、カサゴ。カサゴ。ちっちゃい。ちっちゃいよね。落としてすぐ。落としてすぐ釣る。落としてすぐ釣れる。うん。トントン粘らない、あんま。粘ったらダメ。どんどん。もうダメだと思ったらすぐ。すぐ次。もう粘ってもらって。粘っちゃダメ。粘っちゃダメ。もう折ったら食う。折ったら食う。すぐ。おお。ほら、おお。すごい。さすが、プロだね、もう。一日でプロやん。もう落としてすぐ食わんかったらもう食わない。ああ、なるほど。さすが。どう？どう？穴釣り面白い？面白い。バス釣りの難しさがわかるでしょ。本当に全然違う。どうでしたか？楽しかった。楽しかった。仕掛け買いに行く？時間もう終わりの時間、ね、もう夕日がねだいぶいい感じ、まあ、楽しかったということでまたやります。やる OK。 じゃあまた暇の時に行きましょう。はい、じゃそんな感じで締めてもらっていいですか？あの得意なやつ、スケボーの時に言ったやつよ。なんて、なんて言う。この動画がいいと思う。やだ絶対。なんでやってよ。やだ。前回やってくれたじゃん。やだよ。この動画がいいと思ったら、初めてチャンネル登録、高評価、な、あ、高評価。はい、テイク2。はい。この動画がいいと思ったら。チャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。もうやめて。やめよそれ。やめよ、もうもうしょうもないって。はい、皆さんどうも隊長です。お待たせしました。やってきます。チャンネル登録者1000人達成プレゼント企画第2弾の抽選会をやってきます。イエーイ。で今回の応募なんですけど、こちらのマグナムスワンプラッキーのベビーシャット、こちら応募数がねゼロだったので、こちらまた次回に繰り越しです。こちらですね、フラッシュ J とベビーシャットのこちらの商品が応募者1名ポーさんがストレート当選となります。おめでとうございます。さあ残りですね、残り3つあるんですけど、じゃあ少ない順に行こうかな。応募がその次に少なかったのがこちらです。バラップスイマーとイズムのスイムジグ
こちらのセットが応募数が3名。応募してくれたのがエルモアさん、ミツールさん、猪狩のヒーローへの道チャンネルさんの3人です。こちらのね、抽選やっていきたいと思います。今回もね、ちょっと変わった抽選方法となるので、ちょっと準備させてください。はい、一応準備ができました。今こちらラインが3本ここまで走ってて、でこの先に 7g のシンカーがついてます。でこのシンカーに応募者の名前を貼っていって、この糸をランダムで切っていきたいと思います。なんで糸の方にも番号振ってかなかんね。打ってきます。3名さんの名前をこれランダムでぐちゃぐちゃぐちゃ、はい、貼っていきます。縦に貼るか。はい、今3人の名前こうつきました。でこれ適当に切ったらあれなんで、 1,2,3 と番号を振った紙を用意したので、これを箱に入れます。では行きますよ。生き残った人が当選者です。こちらのバラップスイマーとイズムのスイムジグ、行きます。最初に切る糸はどれだ。でん、3番。なので3番の糸切りたいと思います。最初の脱落者は誰だ。行きますよ。おっと、誰だ誰だ、これは残念。最初の脱落者はミツールさんです。ごめんなさい。さあ、あと2分の1の確率です。じゃあ1番と2番引いていきます。いきます。てん、2番。2番、切りますよ。おっと、脱落した人を言うと残念。ヒーロー残念です。生き残ったのはエルモアさん、おめでとうございます。エルモアさん当選です。さあ、このためにこの仕掛けを考えて作りました。ちょっと片付けるので少々お待ちください。次応募が多かったのはジャッカル隊長からのプレゼント、ソウルフラットちぎるから。これがね、応募数が6名です。6名なので隊長作りました。阿弥陀くじスタイル。まずね、1から6番あるので決めていきたいと思います。ここに人を割り振って番号を決めて、到達した人が当選。じゃあ応募してくれた方が、ゆうくん、ポンコタさん、秋01新さん、たまちゃん、もちおかずリアルバスフィッシングさん、塩、中田の、そうですね、中田の塩さんですね、の6名です。じゃあまずゆうくんから決めていきたいと思います。ここで、ゴールのところに貼ってきます、名前を。まずゆうくんが4番。ちょっとね、見にくいね。これで見えるかな。ゆうくん4番。4番のとこにゆうくん貼ります。はい、次。エントリーがパドックに着きました。こんな感じです。見えてますかね。はい、ではこのスタート地点をまたこのくじで決めたいと思います。さあ、シャッフル。
こちらね、ソウルフラットの抽選ですよ。これ大事よ、これ大事よ。でん、スタート地点は3番です。さあ3番でスタートしたいと思います。はい、では行きたいと思います。あみだくじ、さあ一体誰に当たるのか。どうなんだい。おっとおっとおっと、たまちゃんと思わせーのからの、まだあります。さあこれがこうつながります。はい、いきますよ、どんどんいきますよ。さあ誰だ誰だ誰だ。おめでとうございます。秋01新さんの当選となります。じゃあ見ますね。でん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 。はい、秋01新さん、ソウルフラット当選となります。さあお待ちかねのブルーシューター、こちらの応募人数が22人いたんでね、さすがにちょっとあれだと思ってこれで行こうかと思ったんですけど、さすがに長くなるので今回これはやめて、くじ引きです。こちらにね、皆さんの名前書いたのがあるんで、まず引く回数を決めます。こちらに22名の皆さんのお名前が書いてある札があるんで、引いた数字の回数引きます。数字が10出た場合は10回目に引いた人が当選となります。そんなルールでやっていきたいと思います。前呼ばれたら終わりじゃありません。こちらにね、リセットくじを4枚、22人に対して4枚なんで5分の1ぐらいの確率でリセットが効くんで、名前呼ばれちゃった人はこれまたリセットを期待してみてください。じゃあまず何回目の抽選で当選になるか、いきますよ。さあ抽選の数字はでん、おすごい、10なんで10回目に引いた方が当選となります。じゃあここに22名の名前を入れていきたいと思います。長崎さん、長崎さん、続いて KKKKK さん、M2 さん、青山 K さん、ゆうへい01、ゆうへい0316、ランカー花さん、林さん、KLG-NO813 さん、南寺進出教室南寺さん、鈴木大津さん、須田さん、まこちゃん、ピクミン、高さん、夏井大将、総長、梅村誠、和美氏、ゆうせいラトインドライ、で、レクサーバさん、キーキーさん、ゆういちさん、マピオピオ、マピオピオさん、で、ここに、リセットを、4枚、リセット。これを貼っていきます。10回目に言う方が当選となります。1回目の数字が来ますね。10回目ですよ。まず1人目いきます。1人目はでん、青山啓太さん、残念です。続きましてでん、まこっちゃんさん、残念です。でもまだ分かんないですよ、リセットがあるんでね、リセットがあるのを期待してください。3枚目でん、はい、リセットかかりました。はい、一旦出します。リセットタイムです。あ、続きます。抽選回数はでん、17番。これちょっとリセット多いのかな。リセットじゃあ1回出たら1個抜きます。なんで今残り3枚です。リセット17、抽選は17回目が当選となります。いきます。
17人目の方が当選。1人目、うわすごい、青山啓太さん。最初に出るってやばいな。残念、雄一さん。でも分かんないですからね、まだリセット3枚あるんで。17枚目ね。3枚目が万事進出鬼没さん。4人目、4回目、長作康さん。綱さん、これで5人。マピオピオさん6人。タカさん、デプサーバスさん、これ8人。9人目、まこっちゃん。さあ10人目、もうこれ重なってね、取りにくいんですよ。いきます。でん、ゆうへい03163、これで10人、あと7人。でん、ああ KLG-NO8133、 これで11人目だね。12人目いきます。でん、ピクミンさん。でん、リセットです。あ、リセットしたの。さあリセットが残り2枚となりました。また宣言を出しましょう。芸能人です。次通常動きなのか、いきます。はい、次の数字はでん、また出た10。すごいなこれ。さあ10人目の方が当選。もう多分ね、次決まると思います。もうリセット2枚しかないし、リセットも2枚抜いてあるんでね、残り中には2枚です。10人目です。10人目の方、1人目、デプサーバスさん。まだねリセット2枚あるんで、皆さん諦めないで。 M ミヤさん、ゆういちさん。リセット3枚目です。なんだ、あんまりリセット出ない、ね、数字いきます。もうリセットしましたね、23分の1。数字でん、2。これも決定でしょう。決まりますよ皆さん、2です。抽選回数は2です。でこれちょっとバラバラに入れていきたいと思います。どんどんバラして、カードがひっつかないように。さあいよいよ決まりますよ。でもリセットも1枚あるんでね、これは抽選回数の2の番号です。こっちに3枚のリセット。さあ、いよいよ参ります。さあ、いよいよ決まります。まず1人目、ハズレの方は誰だ。いきますよ、これだ。デプサーバスさん、残念。次もう決定ですからね、いきますよ。いきます。でん、 KLG-KLG-NO8133、 おめでとうございます。決定です。おめでとうございます。じゃあおさらいしてきます。こちらのマグナムスワンプとベビーシャットのこの商品は繰り越し、次回のまたプレゼント企画で出します。シュジェのストレートだね、とベビーシャットのセットはポーさんのストレート当選、1名しかね応募なかったんで、
バラップスイマーとイズムのスイムジグはエルモアさんと AK ソウ、じゃあソウルフラット、そうだね、ソウルフラットは、AK01 シンさんで、こちら最後に抽選したデプスのブルーシューター KLG-NO.813。 はい、こちらのね当選者の方は、この動画が出てから1週間以内に概要欄に隊長の E メールを載せとくんで、そちらの方に自身から何々当たりましたっていうのと自分の、YouTube アカウントを明記して、ご連絡ください。当選報告よろしくお願いします。1週間以内です。1週間以内にない場合はまたこちら、当選無効として、次回のプレゼントにまた回したいと思います。今回も隊長チャンネル最後まで見てくださってありがとうございます。これからも頑張ってやっていくんで、まだあとプレゼント企画第3弾で、またちょっと開けて第4弾やっていこうと思います。ちょっと今商品ちょっとずつ集めてるんで、またちゃんと動画見て応募ください。ありがとうございました。